はい、レコーディングしました。コンセプト、フロントの作り方の、基本的な考え方ですね。というところで、突然説明口調になるんですけれども、基本的な考え方で言うと、お客さんがなりたい未来があるわけですよね。で、それに対して、現状があって、でその人たちが、越えなきゃいけない壁がこういうふうに、こういかないと、この壁越えないと、この未来を手に入れられませんよと。で、この壁を越えるのはこの商品なんですっていうのが基本的な見せ方になっていくと思うんですよね。で、その時に、さっきのフロントでお腹いっぱいになっちゃうって話は何かっていうと、お客さんってこの未来が、本人の中でこの一つの壁を越えれば、ここに行けば、この未来って手に入れると思ってるんですよ。何かこの一つの今ぶつかってる課題。で、だからそれを例えば、主義でも何でもいいんですけど、教えて満足しちゃうっていうのは、ここで解決すると思ってるから満足しちゃうんですよ。ということは、フロントでやらなきゃいけないのは何ですかっていうと、いやいやいや、ここじゃダメなんですよと。ここまでいかないと手に入らないですよ。未来見せることなんですよ。なので、ここにこれだけ階段があるっていうことを、セミナー内で見せないといけないんですよ。フロントですね。なので、もちろん主義をやるっていうのは全然ありだと思っていて、ね、だってまずここに行くためのステップを踏まないと信頼関係はできないんですよ。そのために主義を使うっていうのは全然いいと思います。別に何に使ってもいいと思ってるんですけれども、入れなきゃいけないのは、この先にこれだけのステップがあるんだっていうところと、であとはね、この未来に対して本当に興味づけをさせること、自分がこうなれるんだっていうふうにイメージ感を課せるということと、いやいや、あなたね、なんか自分のことね、こうだと思ってるけどね、そんなことになって、あなたここにいるんですよという現状認識をしっかりさせるということが、このフロントでやんなきゃいけないことになるんですよ。なので、あとノウハウがほとんどいらないっていうのは、結局のところ、未来に対する興味づけ、これが本当に欲しいと思わせるっていうことを、ね、ひたすらやっていくっていう話と、でもね、最低限ね、ちょっと最初にいけないので、少しだけノウハウを伝えて、このね、課題解決をさせるっていうのは信頼関係を作るため。で、あとは、現状認識をさせないといけなくて、自分がね、どれだけできないのか、結局は自分はね、できると思っちゃってるんですよ。でもそれが、ね、いかにできてないんだっていうのを見せるっていうことですね。が必要になってきます。これ、おうち動画ライブの話をちょっと絡めても大丈夫ですか？はい、どうぞどうぞ。一応なんか録画されてるから確認を取るっていう。で、わかりやすくおうち動画ライブのやつはね、今回のやつ受けられたのでイメージはかなと思うんですけれども、まず最後に、今回お伝えしてたのって、コンセプトが大切、一言で言うコンセプト大切よ、対談相手が必要だよねって話が、伝えてたメッセージなんですね。なんでかっていうと、これ一人でできないでしょっていうのを見せたかったんですよ。じゃあ、それどういうことかっていうと、それどうやってやるかっていうと、1分間で考えていただくのあったじゃないですか、コンセプト。あれで結局できないじゃんっていう、なんかできると思ってるんですよ、言ってる方は。でもいざやってみると何も出てこない。っていうので、できないっていうのをこれ認識させてるんですよね。で、それに対して、でも、ね、個別相談のところで、どういう意味合いがあって、それに対してこういうステップが必要なんですよっていうところで、本人の中で、これぐらいの大きな階段だったのを、こんだけ大変なんだっていうことを認識させるのと、でもね、それに対してちゃんと未来が自分が得たいんだというふうにどれだけ意識していただくかという形ですね。なので、フロントの役割は興味づけっていうところは、結局のところ、ここの、3つやってる感じですね。未来を明確化にするのと、現状を認識させることと、この壁をしっかりと認識させること。で、それを乗り越えられるのが、この方法なんですと。という感じの、はい、フロント概論でした。はい、ありがとうございました。止めます。